はい、僕の夏休み法をやっていきたいと思います。本日16日目ですね、お盆も終わり、ついにみんな帰ってしまうんじゃないかなと。そして取り残される僕くんという、多分妹も帰るよね。そうだよね。まあ、これで妹残って意味わかんないもんな。さあ、ラスト大勢ラジオ体操ですよ。ああ、寂しい。でも昨日の夜は良かったですよね。太鼓は忘れよ。太鼓は忘れて、なんかね、良かったよ。雰囲気とかね。今日はみんな帰るっていうイベントぐらいかな。昨日の盆踊りは盛り上がったね。ま、誰が挑戦してきても俺様の敵じゃないってことだな。なかなかかっこよかったよ。なんなの？そういえば精霊流しの時汽笛が鳴ってたね。いつもは大晦日だけなのに。やつも終戦の年の8月に親や親戚亡くしてんだよ。汽笛誰が鳴らしてたんですか？潮町桟橋さ。75号？うん、そうだ。じゃあ、いただきます。いただきます。そういえば、うちの父母っていつあっちに帰るの？今日だよ。そうなんだ。私も一緒よ。あなたも一緒に帰る？え？いいえ。どちらにしろ今からじゃ新幹線の席がないだろう。あら。あ、そっか。あー、帰っちゃった。うわ、なんか切な、な、何そのポーズ。そんななんかノリノリになれる状況今。ちょっと私今ノリノリになれないな。喋りかけれない。気のするぐらい暑いけど、波打ち際濡れてるからあんまり暑くないんだ。でもわかる、暑いよね。今日はどこへ行けば面白いか予言を聞きたい。もはや火傷するよね。じゃあ今日は4ね。1、2、3、4。はい。じゃあこの中から好きな数字を選んで。でも2個あるね。塩町桟橋どう？当たってると思う？さてと、豆の予言まだまだ聞く？聞きます。はい。5。あっちじゃ、森の向こう側にある神社？マジ？じゃあ神社行かなきゃ。はい。また秘密の花園。でもあそこ行ってもね、何もなかったよ。はい。夜だって。それ太陽じゃなかったっけ？じゃあ、ね、予言を聞きたいときはいつでもどうぞ。はい。豆は本当に何でも知ってるんだ。よし。お風呂で潜る練習してるんだよ。すごいね。でも素敵じゃない？いいお父さんだと思うよ。まあ、ちょっと自分のお父さんそうだったら嫌だけどね。そうだ、多分日記書くことあるよね。一応書いとこう。まあ、みんなが帰ったっていうあれだよね。さようなら、さようなら。妹帰ったの結構寂しいな。もうちょっとなんかでかいイベント欲しかったなと思っちゃう、妹と。みんなどうした？なんでここにいるの？あれ？郵便ひげだ。
それにしてもいきなり赤ちゃんができるなんて困ったね。まあ本人たちの自由だし仕方ないでしょう。そうだな。何事？じゃあ風の裏汽船所属第75小野の地丸潮町桟橋を出航。え、子供？ねえねえ、今のおばちゃん、トモコ姫のママだよね。うん、美人ちゃんが泊まってるうちの人だよ。赤ちゃんって何の話だろう。さあね。気になるよね。何なんだろう。ねえ、75号ちょっと詳細教えてくんない？やっぱりおかしいよな。何のこと？いや、集まってる子供の人数がね、俺が数えるたんびに違うんだよ。それは僕が来たからじゃない？あれ？そうかな？おっさん、もっとしっかりしろよ。さてと、俺様に何の用だい？嘘だぴょん。嘘だぴょん。マジかよ。それにしても腹の立つガキだな。そんな子供の数でもいいんだけど、気になるよね、そのね、何のことなんだろう、その子供って合言葉を言いな。はい。逆転一発も知らないけどね、これ元ネタ。一発マン。よし、中に入れ。合言葉を言いな。逆転満塁ホームラン。まあまあまあ、でも使うからね、その言葉ね。も正解してないの。確かに。パーフェクトだぜ。やば、まあ、ある意味パーフェクトだけどやば。俺が育てた必殺の仕留め屋、この秘密兵器をこんな場面で使うことになろうとは誰にも思わなかったぜ。お兄ちゃん、僕怖いよ。というわけで、何？各自持ち場につけ。おー、何の虫かなく教えてもらっていい？ちょっと、なんか野球やってる人、サッカーやる人がいるんだ。お前関係あるわけない。何その意地悪だね、本当に嫌だよね。いや、もう兄ちゃんダメだよ、もうバイバイ、本当に最悪。よし、虫が使う技はそれぞれにレベルがあるんだ。返し技はその返し技と聞いたな、これ大丈夫です、ね。昨日ねカブトムシを捕まえたので、ちょっとカブトムシの強化をして、うわ使われてる、絶望しました。結構絶望した、うん。いや、いけるぞ、レベル5。いいね、最初からレベル5だよ。とりあえず、弱いで、僕から行くよ。バンバン戦って、え？平たクワガタか。じゃあ、これでいいかな。何かと思ってるの。よし。行け！頑張って！もう押す力は絶対強いから。やったぜ！もし、まず覚えました。優秀かよ。負けちゃった。やば、カブトムシはやっぱ違うな。うん。今の他の PPP な虫、PPP だよね。次は私の番ね。ちょっと前がお弱いね、虫とは違う。ああ、もう負け負けない負けない。絶対負けない。勝ってよ。カナブンアンチになりそうだから私。うん。トランポリン、ケタグリだわ。嘘でしょ。向こうのは全然使ってくるじゃん。うわ。ダメだよ。
ちょっとトランポリンやめなさい。ダメだよ。頭脳一文字だ。やった。負けちゃったんだ。まあトランポリンで私には勝てないということよ。うん、はい。何頭脳一文字って。次は俺の番だ。ああもう。ちょろいちょろい。コクワなんてね、話になりませんよ。あー、頑張れ！頭脳一文字だ！はい。強え。ガチ強い。いいね、いいね。次は俺かな。10周余裕でしょ、これ。まあ、今日中には無理かなと思うけど、まあ、明日には、うん、余裕で10勝。何それ、何今の、すごくない、くるくる回ってる。こらえろよ、こらこらって言うから負けるんだってば。よし、あーちょっと疲れてきたね。じゃあ次は僕の番だね。まあ、疲れたとてじゃない、所詮。そうなんだ、ないけるいけるいけるよ。うん、疲れたとって半秒ぐらいならね、全然余裕。あー負けそう。バイバイバイって一瞬だな。やっぱり負けか。次は私の番ね。もう一回ぐらいいける。うわでけえ。勝ってよ。いけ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 、さっさと押し出しちゃえばいいんだから。頭脳一文字だ。次、待って、えぐいな減り方。頑張れ。あれ負け。よし、じゃあまあとりあえずあれですね、ちょっと次は俺の番だ。とりあえずいろいろ虫強化していこうと思います。たまにはカットしようかなって。めちゃくちゃ強い腹広カマキリ出してき始めちゃって、ええー、って感じですよ。ええってぐらい強いの。で、ちなみに、この子はちょっともう体力がなくて、ちょっと強化ができないので、あんなでかいのいるんだね。あんなでかいのに私も欲しいな。結構切実。うん、なので、ちょっと、捕まえきますか。じゃあ、全員整列、うん、よし、解散。でも結構長い時間やってましたよ、今。かれこれ20分ぐらい、虫相撲に今、費やしちゃったな。なので、秘密の花園行きつつ、いや、行かなくていいわ。とりあえず向こうの神社でしょ？神社と、なんだっけ、あと。夜の土間と、チャオ。こんにちは。いらっしゃい。あ、おまけください。はい、何？バイドあり。甘やかしてよ。ねえ。甘やかされて強くなるの、私は。強くなるって概念何なんだろうと思うけどね。甘やかされてなんぼですよ。ルビンヒゲのとこ行っとくか、一応。いや、手紙まだ渡してないからさ、ちょっとごめんねって感じ。悩みがあるみたいなんだ。お友達宛てのお手紙を受け取っていったけど、ちゃんとご本人に渡しましたか？あ、そういえば。じゃあ、忘れないうちに渡してくださいね。ごめんなさい。悪気はないんです。ただちょっとあまり最近会ってないというか、その、なんていうの、会ってないことはないんだけど、その、会話してないというかね。なんかいるかな？やったぜ！違うんだよね。全然違うんだよね、っていう。
そう。なんかいるかな。チェチェ、何にもいないや。まあいいや、昨日ねカブトムシいたし。なのでとりあえずあれだな、カマキリいるかもみたいな期待を込めてそっちへ行って、いや欲しい、あんなでかいカマキリいたら凶悪じゃない。てかカマキリ鬼強いんだけど、あのなんか持ち上げてさポイって捨てる技がめっちゃ強い。なのでもう一匹ぐらい欲しいなとか思うよね。いやいるんだけどねいるんだけど別に強くはないっていう、そのなんかいるかな、ちっちゃいし、うん、チェ、何にもいないや。何もいないってここにも。まあいいけどね、うん、一応花園見とく。まあもうないと思うんだよな。ほらなんかニューって書いた虫とかも特にいないですからね。え、あのここのすごいところはもう振ったらなんか入るところだよね。そう、振ればとりあえずなんか入んだよ。ほらただのバッタなんだよな、ほらここにね、なんかオオカマキリがいますとか言われたらもうハッピーって言いながら捕まえるけど、いないからね。もういないよね。ピチャピチャ、ここよね。てかもうみんな普通に強いでカマキリ使ってくるようになったのが来たのがちょっともう嫌だもん内心やめてくれよと思ってる私今。いいよ使ったっていいけど、そのなんか弱そうなカマキリ使ってほしい。ちっちゃいとかいいように。いないな。そう簡単に取れないのがカマキリの魅力でもあるからな、実際な。ポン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 取れたらちょっとつまんないもんね、うん、でもいねえな、本当にいねえわ。そう神社行かん、俺もニューいたし。そマジ、ニュートリー行くか。大丈夫、画面よく見てください。跳ねてないね。これなんか去年もやった気がする去年もカマキリ捕まえるときに跳ねてないよねみたいななんか言った気がするな。大抵毎年カマキリ捕まえるときはああなるのよね、うん、なんか跳ねた今。なんか跳ねてるけどあれは何、バッタ。これこれこれ、まあバッタだろうね。うー、イナゴでした。私イナゴ嫌いなんでごめんなさい。本当にあの、いやごめんなさい、中にやっぱイナゴ好きな人も、まあ、聞いたことあんまないですけどもいるかもしれないもんね。その際に私はちょっと謝罪しなきゃいけない、ごめんなさいって。とりあえずこっちから、力でいいよね、とりあえず。よいしょ。あれどっちだっけ。神社に向かいたいので、よいしょ、こっちだっけ。うわ、なんかある。よいしょ、なんでー超下手やん。よいしょ。てかいつになったら手に入るんだろうね、あのネジ開けるためのドライバー。ドライバー希望。僕か。よし、はい、こっちね。言うても1時過ぎてんだね。早いね。時の流れが早い。これでもゆっくりなのにね。神社行っ
てのあとどっかありましたっけ、どこだっけ、よいしょ、あと夜の土間と、もうあれだ、困ったらもう一回聞きに行きゃいいだけだからね。そう、教えてくれるから、ちゃんと優しいから。よいしょ。とりあえず神社行く前に、寄っていこうかな。よいしょ。待って、思ったね。あのさ、子供ってもしかして犬だったりしない？この子は？この家だって子供いなくない？え？特に何もないね。おばちゃん家今日いないんだ。まあ、さっきイベントあったもんな。そうよな。神社にいるの、ここにいるあのおばさんじゃないの？違う？ちょ、予言ね。よいしょ。違ったらごめんなさいってよ。特に新しい虫はいないと。あれ？どうした？の意外な組み合わせ。たまにはこうやって自分の娘とデートするのもいいよな。え？デートって何？こうやって互いの認識の違いを確認することもできるし。いいじゃん。それでお参りしていこうと。この二人だったのか、ここにいたの。よし。まあ、じゃあ、手っ取り早く帰るんだったら溺れる。手っ取り早く帰るならね。こっから海飛び込めたらよかったのにな。ちょっと待って。ここの飛び跳ねてるバッタみたいのって何だったっけ？ニューではないよね。ほい。カマキリ。まあそうだよな、いないよな、はい、わあ、ちょっと今こそさ、あの傷んだコロッケ欲しい。秒で帰りたい。聞きに行きたいんよ、今日あと何だったっけって。ちょっとあの私の中のやっぱ頭の中の消しゴムがちょっと発動しちゃって、もうあの虫相撲してたら忘れちゃったんだもん。もう虫相撲に本気出しすぎ。まあ多分ね、それでも勝てない気はするんだけどさ、その大会ね、勝てない気もするけど、よいしょ、ほな溺れましょう。溺れてワープします。ごめんね、僕くん、ちょっと溺れるのは心も、なんか心苦しいけれども、ちょっともう秒で帰るにはそれしかないという。本当にね。ここ何？え？何ここ？なんか吸い込まれた挙句なんか謎の場所来たんだけど。何これ？まだあったよね、周りに今。え？何なのここ。え？こんなんあるんだ。へえ、知らなかった、こんな飛ばされるなんて。待って、今上にもあった。
どこだここ。ぱっと見じゃわかんないな。ちょっとあの泳ぎテクニックが悪すぎて拾えません。あ、わかったかも。ここあれじゃない。ちょっと待って、違う、アイテム拾いたい。あ、無理だった。ダメだこりゃ。まあ、本来はね、吸い込まれた時点でゲームオーバーみたいなのもあったからね、全然。まあはい、帰ってきましたよと。僕、海で溺れちゃったの？龍神様とご先祖に感謝せねばな。よし。ねえ犬。やればできるじゃん。かわいそうだな、ちょっとウルトラが。うんふん。ちょっともう一回だけ教えて。今日どこ行くんだっけ。よいしょ。明日どこへ行けばいいの。あ、明日になっちゃってる。いいえ。そっか、今日のやつも終わってるわ。夜の土間覚えてんだけどさ、なんだっけ、あと夜の土間と、どこだったかな。一通りでも全部回ったと思うんだけどね、一応。回ってなかったらごめんなさい。多分編集してる時に私が、うわ、何やってんだこいつって多分ドン引きしてると思う。あ、またやってるそれ。昨日喋れなかったからね。ねえ、漫画姉ちゃんって怪獣をやってるの？はあ？誰から聞いたのそんな話。太陽からだよ。あいつなんで知ってるんだ。本当に怪獣なんだね。さあさあ、じゃあとりあえず日記書きます。書くことある？大丈夫？確かに。してたね、デートね。うん。でも帰るんじゃないの？どうなんだろう。帰んないのかな？よいしょ。もうさすがに呼ばれると思うんだよな。あれ、まだ呼ばれない。意外ですね。ご飯だよ。はい。ちゃんと私ご飯までに帰ってくるタイプ。大嘘じゃない？よっしゃ、じゃあ食べよう。いただきまーす。いただきまーす。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。僕、桟橋の小舟の上で古い地図を見つけたよ。なんであんなところにあったんだろう。さてね、俺も忘れちまった。は？それにしてもあそこのバスの運転手さん気が長いよね。出発の1時間くらい前からあそこで待ってんでしょ。嘘でしょ。気が長いんじゃなくて暇な時間が長いんじゃないの。というわけで古い地図は残り1枚。でもその1枚が大変だ。あ、でも帰んないんだ。帰るとばかり思ってた。あ、みんないるわ。海賊の謎を解こうとしてるんだって。帰らないのは嬉しいな。なんかやっぱ寂しいじゃない？そんなパパ帰られたら。ちょっくらある日の夜中。全然平気って感じ。まあ、妹帰ったのはちょっとダメージだけど。疲
れちゃってなんだおじにこ気がつーっと抜けるようにもう寝ちゃってた。いや無理、おじさん系の名前ってマジ覚えれないよね。夢を見たんです。その夢の中には、私自身が出てきてるんです。で私自身が、あ、みんないるじゃん。よし、見たくない夢気を抜いてると25日の虫。いやそれはそうなんだよね、分かってる分かってる、マジで無理だと思ってる。じゃあこちらにおいで手招きをして、遺産相続の件で話し合っているわけだから。マジで言ってんの、ついてた。そして、びっくりした。おはぎね、うん、そうね、楽しかったね。もう扉を開けた途端に、もう開けたその自分自身がそのなんだか知んないけど、歯磨きしよう。でっかい、もう畳に、いいよな、このやっぱ親族揃ってる夜っていうのはいいのよ。うん、あ、ごめんなさい、リアルはちょっと私別にだった。そんなになんかでもまあなんか雰囲気だよね。よし、一人で入るんだよ、ほら寂しいね、誰も一緒に入ってくれない。でも僕が笑顔素敵よね。うん、よし、すごい、もう稲川淳二がずっとあーって言ってる。怖い、何もう呪い、半音上がるんだって。なんだよなんだよって。とりあえずそこで喋ってるから、じゃあ喋っているから喋んないとね。はい、お前ってあっちでどんなとこに住んでんの。うちなんかプライベートなんとか好きだぜ。プライベートビーチって言いたいのプライベートビーチではなくね、しかもここ。よっしゃい、50。はい、前田り。太陽と争わせないとね。やっぱ太陽がやっぱこう天下を築いてる状況良くないと思う私。まあ私負けたから言うんだけどね。勝ってたらこんなこと言わないんだけど、やっぱ負けたから。うん。なんかいるかな？やったぜ！夜でもわかるいらない虫ね。そう、夜でもわかる。うん、てか待って、そうだ、あのさ、手紙ちょっと渡したいんだけど渡せないのかな。今おはぎの話してたけど、ちょっと渡したい渡したい。開いてない。怖い話で涼しくなるって概念マジで私の中にないんだけど、なるの本当に涼しくって何って感じだ。確かにさ、よいしょよいしょ、うん、仕事をしてたんだ。違う違う、上がらないで、うん、もう操作ミス操作ミス、なんだかもうやばい、時間だけいたずらに立っていくから。寝ちゃってたんです。はい、で寝てると夢を見たんです。え、手紙、その夢の中にはダメだ、私自身が出てきてる。あ、てか待って、9時過ぎたけどさ、あれはやんない今日。何枚だ千枚だはやんない今日。そう聞いてくるんで、夢を見ながら私もやんないのね。よし、じゃあとりあえず今日はこれで寝ますかね。あ、待って、寝る前にさ、これ食べようかな。確かチョコ、違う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 、チョコ持ってるよね確かね。これ腐ってない、不安になるわ本当。はい、歯磨きした後にチョコ食べてるやばすぎ。シーワーカーちょっとだけだって。よし、じゃあ寝ますまあ特にいい、そんなにいいあれでもなかったのかな。さあさあさあ、はい、あー微妙ですね。でもなんかバランス良さそうだからちょっと強そう。うん、よし、ということで、無事16日目も終了ですね。はい、ということで、また明日、17日目
もう17日目でまたねお会いしましょうということで、はい、また明日、バイバイ。